えな。うん。下がってる。おかしい。下がってる。動かないでしょ。動いてないでしょ。動いてない。それもやばいね。もうダメだなこれ。それもやばいね。このセンサーがダメなんだね。相変わらずない。婚活仕様だね。そうです。すごいね。で今度車検今月通すんで、で終わってから自分で行くの？自分で自分で行くの？頼んで他のバイクは頼んでるところあるんですけど、そんなちっちゃいから大丈夫なの？どうなんですかね。無理とかよく言ってる。もちゃうんです。昔はあったけど今はどうなの？面積